ちゃっちゃ、いっぱいついてるのけど気にしてるな。パスも来る。
左の方がいいや、見えないよ。この角度首締まってるようにしか見えないほら目がしょぼしょぼ。これなんでとにやかったんだよ。顔してんな。どうしてる？普通に5分以上撮れてるよな。ここ来たのね。みんな肩シャーってやるね。だったのももういいやか？また今度にしようか？もうやめとくか？もういいか？